おはようございます。今日は雨なんでね、恒例の玄関の前を行ったり来たりするお散歩です。残念ながら一日雨マークついてるから、今日はもうこれだけになりそうかな。こうやって振り返って見てみるとみんな笑顔だね。これね、玄ちゃん興奮しすぎてブーブーなっちゃいました。死にそうな顔してるでしょ。この間病院に相談したら痩せれば良くなるって言われたんだけど、カイ君と間違ってないかな。玄ちゃん太ってないよね。いつも3人同時に連れて行ってそれぞれこの子の子が気になるって話をするからね。先生も誰がどの子か分かってないのかも。玄ちゃん復活だね。本当にちょっとの間だけブーブー言ってすぐ治ります。